こんにちは。朝5時です。小雨が降っています。気温は23度ですね。昨日から咲き始めた黄金鬼百合、今日も咲きました。結構花が大きいですね。これは130センチぐらい高さがあります。オレンジカサブランカに今日もツユムシがいました。中型のアガパンサス、綺麗に咲いてきましたね。雨粒がついています。ヘメロカリス水仙、まだ開いてる途中ですね。娘盛りも同じです。ワイルド&ワンダフルはいつも早くから咲いています。黄金オニユリは別の場所でも続々と開花中です。この辺り賑やかになりそうですね。グラジオラスプリンセスマーガレットローズ、とても華やかなグラジオラスです。ヘリオプシスの葉っぱの裏にいました。ハラビロカマキリの幼虫です。ルピナスの葉っぱには雨粒がついています。アガパンサスブルーアンブレラ、綺麗に咲いてますね。雨が上がったようです。ボタンクサギの葉っぱにオンブバッタがいました。これがとても小さいですね。爪の先くらいです。ユーコミス、これはいつものと違う品種です。何度もハラビロカマキリを見に行っています。ここです。大きさは 2,3 センチだと思います。アナベルの花にコアオハナムグリがいました。これは小さい花むぐりですね。6時半になってお日様が顔を出してきました。鉄砲ユリの花の奥の方に小さな蜂がいました。もう一度中型のアガパンサスです。明るくなってきたのでますます綺麗に見えますね。大きさはこんな感じです。今日もとても暑くなる予報が出てるんですが、どうでしょうね。いつの間にかタイタンビカスピーチホワイトが咲いていました。昨日も咲いたみたいですね。ルドベキアマキシマも咲いています。背が高くなってますね。グラジオラスプリンセスマーガレットローズ、水滴が綺麗ですね。またまた見に行きました。白いグラジオラスも綺麗です。9時になりました。曇っていますね。気温は 28.5 度です。ヘリオプシスにハラビロカマキリ、見えるでしょうか。なんか動いてますね。もう一匹見つけました。お尻がヒュンと上がっています。警戒している姿とも言われています。葉っぱの裏にいたハラビロちゃんはお食事中でしたね。小さなハエか何かを食べています。ヘメロカリス水仙、開いてきました。今日は3つ咲いていますね。娘盛りの方は1つだけです。宿根スターチスにオオカマキリ、何日ぶりかで見つけました。大きさは5センチくらいです。アガパンサスイナパータス、明日咲きます。エキナセアには小さな花雲です。大紫式部にクマバチがやってきています。葉音を立てて飛んでますね。マルオです。マルオは夕べ何度も盗み食いをして母ちゃんにしこたま怒られました。食べる前のおかずを皿ごと落とされたので、もう母ちゃんは怒り心頭です。マルオは母ちゃんのご機嫌をとって夕べは一緒に寝ました。今日はこの辺でバイバイにゃん。